今回ご紹介するのはこちらです。エキサイトモバイル。僕がね、一番最初にね、契約した格安 SIM がこの BB エキサイトモバイル LTE というやつだったんですよ。現在はエキサイトモバイルという名称に変更になっています。結構プランがね、細かく分かれてましたけども、僕らがやってた頃はね、 SIM 3枚でね、1100円っていうプランだったんですよ。これは当時に、今にしてみればね、まあちょっと微妙かもしれないんですけど、当時としてはね、画期的でね、SIM 1枚あたり300円台で契約できるっていうのは、その頃全然なくてね。で、うちでね、スマホ2台とルーター1台に使って、使ってました。もうこれで通信費がね、激安になったのをすげえ覚えてます。当時はもう、ほんとね、光回線だの。で、キャリアの携帯だの、ね、あとはモバイルルーターだのっていろいろ契約してたんだけど、それ全部取っ払って、もうこれだけにしたっていうね、もう通信費が激安になった画期的なもうものでね、まあその頃、それがきっかけで格安 SIM にはまりましたね。で、このね、エキサイトモバイルはね、IIJ から供給を受けている MVNE というものになるんですけれども、意外とね、ここね、IIJ と比べると、あんまりメジャーじゃなかったんでね、意外と回線空いてんですよ。APN も BB エキサイト、オリジナルの APN だったんでね。当時ね、IIJ も僕契約してたんですよね、もう1回線。で、比べるとね、IP 電話の通話品質はね、こっちの方が良かったんですよ。で、よく、混雑時間帯とかでも、こっちが空いてるってことは、本当よくありましたね。意外と穴場。そういう意味で、エキサイトモバイルはね、ちょっとおすすめかもしれない。メジャーどころで言えばね、まあ、本家の IIJ とかね、DMM とか、そっちの方が人気が高いからね、当然ね、混雑時は遅くなる可能性があるけども、エキサイトモバイルに関しては、ひょっとしたら今でも、そういう傾向があるかもしれないですね。そのあたりがおすすめできます。今あるプランは、まあ月額500円からね、SIM カード1枚で、まあこのプランからスタートになりますよと。確か500円で100メガぐらいのプランがあったんじゃなかったかな。どうだったかな。一応料金形態は2つあって、使った分だけ支払って、まあ変動していくプラン。こちらも SIM カード1枚コース、3枚コースがあって、最初は100メガからスタート。あ、低速のみってあるのかな？あ、なるほど、そういうことか。低速のみのプランが500円ってことだ。これがまず500円っていうのがあって、これは1枚コースしか選べませんよ、ということね。で、使った分だけのプランは500メガまでが630円。そこから1ギガ刻みで金額が上がってきて、1ギガが660円、2ギガが770円、3ギガ880円とこうやってね、上がっていくわけですね。で、10ギガでストップと。2380円までということですね。これ超えたら 200kbps になるということですね。で、この BB エキサイトも IIJ と同じくバースト機能でしたっけ？まあそれがあるんでね、結構200キロでも快適に使えます。なおかつ割と空いてるんで、結構動作はいいですね。ただ、ちょっとネックなのはね、低速通信時はですね、3日間、直近3日366メガバイトという制限がございましてですね、これがネックなんですけども、これ言っちゃっていいのかどうかわかんないですけど、実はエキサイトはね、結構この速度制限が緩いんですよね。1ギガぐらい使って初めて制限かかるかなという感じだったです。IIJ はね、この辺しっかり制限かけますけどね、本当に366使ったらもうちゃんと速度制限をかけるというところがあったんですけど、エキサイトはちょっとね、緩いかなという気がしますね。こんな感じ。あとは定額プランね。もう1ギガ使ったらもう1ギガでもう値段はもう変わんないというプランがあります。これは SIM1 枚、1ギガコースで670円から
ありますね。マックスは50ギガまで13,800円。うひゃーって感じですね。結構な金額になりますけどね。ここまで使うやつはいるのかと。まあこの辺イオンモバイルとなんかちょっとプランが似てるかなという感じがしますね。SMS をつけると140円のプラス。で、音声通話をつければこれに700円をプラスするということですよ。50ギガとか契約する人いるのかね。13,800円ですよ。結構値段はそこそこします。てな感じですね。まあ、エキサイトモバイル、なかなか花々プランでございますよというお話でした。